油断大敵じゃな。浅はかですね。わけなもんじゃねえ。やっちゃらえ。まだ破れたわけではない。していました。もう終わりかよ。もはやこれまで。ここまでか。攻め抜くのみ。私でよければ。これに完全まだやれるぞ。もはやこれまで。完全ひどいです。覚悟していました。やっちゃらえ。わけだもんじゃねえ。まだ破れたわけではない。もう終わりかよ。私は負けない。ゴール。
まうのか。燃えるぜ。ここまでか。私でよければ。こんなところでやられるとは。覚悟を決めろ。奥義。もう一度機会を。まだやれる。もう終わりかよ。覚悟していました。我が軍の力に仰天せよ。焼き払え。まだ破れたわけがないわけなもんじゃねえ。バカなこの私が。